いたしました。今日も JR をご利用くださいましてありがとうございます。特急南米17号高知行きです。列車は3両で運転されます。前から1号車、2号車、3号車です。1号車と2号車の間に1番から11番席が指定席、2号車後ろより12番から17番席と3号車は自由席です。お手洗いは1号車と3号車にあります。1号車には自動販売機があります。車内は全車両禁煙です。おタバコはご遠慮ください。続いて4番線席の到着時刻を行います。始まりが16時27分、打たず16時43分、丸亀16時47分、戻す16時52分、ごめんなさい、タイトル出てるわ。琴平17時4分、ノバンニが17時33分、大竹17時52分、狭山が17時34分、神戸18時35分、終点後方面が18時48分に着きます。携帯電話はあらかじめマナーモードに設定していただき、通話はできであればいたします。先ほどは JR 西日本の島から次の情報でお答えいたします。現在電子でご来店の時、特急しおかぜ号は運転という意味にしおかぜ号をご利用予定のお客様にはご迷惑をおかけいたしますことをお詫びいたします。また車内が混み合いましてご迷惑をおかけいたしますことをお詫びいたします。座席の上のカバン用ですが、膝の上が荷物などの上に置かせていただき、お借りでも多くのお客様に座席をご利用いただけますようご協力をお願いいたします。次は京島です。じゃあ忘れてた。で